厳しい暑さが続く中、富士山のふもとでは猛暑にも負けないたくましい花が咲き誇っています。赤や白、オレンジなど色とりどりに咲いているのはサンパチェンスという名前の花です。強い日差しや暑さにも耐え、日本の過酷な夏でも多くの花を咲かせます。また、一般的な園芸植物よりも大気中の汚染物質を吸収し浄化する能力が高く、環境浄化植物とも呼ばれています。 長い期間花を咲かせるサンパチェンスは10月上旬頃まで見頃が続くということです。